某有名企業入社試験。ほとんど人は間違える面接問題、おまけ問題付きです。では始めましょう。図の直角三角形 ABC の面積を求めてください。では解説をします。三角形 ABC の面積は 10×6÷2 で30平方センチメートルは不正解です。実はこの問題はマイクロソフト社の入社試験なのですが、普通の発想では解けないようです。この図形を検証してみます。直角三角形は斜辺を直径とする円に内接します。本来の場合直径が AB の10センチ、半径はその半分の5センチです。それを踏まえると底辺を AB とする時の高さの最大値は、点 C が弧 AB の中点となる時の5センチです。よって高さの CH が6センチとなることはありえないため、このような三角形は存在しないので解なしが正解となります。おまけ問題です。数学問題。正方形 ABCD の一辺の長さを求めてください。この問題が解けた方はコメントをお待ちしております。なお、他の動画でこの問題を解説していますので、概要欄の URL からご覧になってください。